これ12分の1ガシャポンステーションっていうガシャポンで、カプセルトイコーナーに置いてあるバンダイのあのガシャポンマシーンがそのままミニチュアになったカプセルトイです。こういう実物の機械とかがそのままちっちゃくなったやつってやっぱり実際手に取ってみたいってなっちゃって、で、つながる、回せる、超精密設計で、このセット内容にこのカプセル6個ついてるって書いてて、え、6個もついとるんやと思って、それでちょっと最終的にやろうって決めました。で、基本的に6種類あって、基本的には今のガシャポンステーションがラインナップにあります。この白以外のやつってあんまりとか見た記憶ないんですけど、まあ、白以外もあるみたいですね。オレンジ、黒、青、黄色。で、この6種類中の1個しかない、多分初代のガチャガチャ、おそらく100円とかで回せて、あの駄菓子屋さんとかに置いてあったやつですよね。BVM100 っていうらしいんですけど、これがね、ちょっと実物見てみたかったんですけど、1個やって、ちょっともう1個やってみるかと思ってやったんですけど、どうやら当たってはないみたいですね。でもまあ、つなげれるみたいなんで、ちょっと組み立ててみようかなと思います。で、中にはこうなってて、本体になる部分とガシャポン6個分がランナーについたものと、この本体に上下、上、下と上につけてあげるものがついてます。シールがついてて、これを貼ることによってリアルなガシャポンステーションにできるようになってます。1個目当たった時、やった時をこのガシャポンにしたんで、このね、シールを貼るのがおそらく最大の難関です。この右は今みたいにピンセット的なのを使わずに手だけで貼って、左が今ピンセットみたいなのを使って貼ったんですけど、あんまりクオリティに違いがないですね。まあ、それも自分で作った味っていうことで。あとは、このカプセルを組み立てていくだけです。これ、まあ、1個目のやつは、なかなか、このジョイントのとこが合ってくれないやつだったりして、おお、今回は全部いけました。で、これを、こう、中に入れてあげると。
これ本当にガチャガチャで店員さんがやってるみたいな感じですよね。この上を開けてあげると実際にこれ取れるようになってます。でここに穴が開いてて落ちていくと。さあいよいよ実際に回していきます。実際に回すとほら本当のカプセルガシャポンステーションみたいに人一回やってこれで落ちてきて、もう一回して一回やってもう一回して出てくるっていう風になってます。いやこれミニチュアといえど侮れなくて、本当にお店で回してるような感覚になれるんですよね。かなり精巧に作られてますよこれ。結構ねいいですよこの家で回せるっていうの。こうちゃんとカプセルを穴に入れてあげて、でこの下の通常土台みたいなとこを外してあげて、もう一つは上を外してあげるとこう重ねられると。おお、本当に店っぽい感じに。このねミニブックレットに書いてくれてるみたいに、この6個あると本当お店みたいですよね。で、こう横からちょっと次何が出るかなーっていうのもできます。このガチャガチャはまだカプセルトイコーナーとかに置いてあると思うんで、ぜひ見かけたらおすすめです。